5月17日、役場南西庁舎、南東庁舎で G7 三重伊勢島交通大臣会合開催おもてなし事業のウェルカムフラワー運動が行われました。この運動は6月に志摩市で開催される G7 三重伊勢島交通大臣会合の開催に向けて、そのウェルカムフラワー運動として G7 三重伊勢島交通大臣会合推進協議会より南伊勢町に提供された花の苗を役場の南西南東両庁舎前の花壇に植え付けを実施したものです。当日は広田真理子副町長をはじめ役場職員が多数参加しました。今回のウェルカムフラワー運動で南西庁舎、南東庁舎ともに約100株の花の苗が植えられたほか、町内の保育園、小学校へ計220株の花の苗が提供されました。G7 三重伊勢島交通大臣会合は6月16日から18日に志摩市で行われます。